啓発。条件は2つ。俺が啓発と唱えたら1分間体を明け渡すこと。そしてこの約束を忘れること。小僧との縛りでな、この1分間は誰を殺しても傷つけてもならんことになっている。スクナ、なんで。もっともここからは賭けだがな。何のつもりだ。つくづく愚かな小僧だ。誰も傷つけないという縛りに自分自身を入れていない。フルメゆらゆら。勝因覚えているか。面白いものが見れると言ったろう、小僧。